诶，我有记录。我有记录。我必须从头玩才是。normal 就好了。标准有惩罚，没有自动回复。好，就这样了。新建。希望今年可以把这款破完。它会自动保存。OK。世界が終わる13日、その始まりに私は目覚めた。開演の時間です。週末を迎える宴、誰もが悟っているんですね。世界の終わりを。ああ、最後の13日だ。カオスの侵食です。撤退しますか。もう遅い。何をしている。解放者。ナイス。来るぞ。スノー、知っているはずだな。私が何者であるか。ああ、知ってるぞ。解放者。伝説は語る。闇を断つ閃光。囚われし魂の解放者。滅びゆく世界に降り立ち、魂を最後の救いへ導く。っていうがよ、早い話が。俺を殺しに来たんだろう。終わりだな。まるで死神だな。俺をぶっ殺して魂を救ってくださるわけだ。そう願うなら叶えてやろうか。それが答えか、ライトニング。まったくもう無理しちゃって。ルミナ。ダメダメ、命を大事にしなきゃ。
悪魔か、あのガキ。死神の次は悪魔か。呪われているな。誰にも邪魔はさせねえ。たとえ悪魔と死神、解放者を敵に回してもだ。新年数快百年の乐！歳月が私たちを変えていた。かつて共に戦った仲間スノーは凶楽に浸る宮殿の主。そして私は解放者。カオスに飲まれていく大地に使わされた神のしもべ。なあスノー。遠い昔、私たちの間にはセラがいた。お前が愛した私の妹。今はもういないセラの私たちを結ぶ絆だったあの子の代わりに、私がお前の魂を長い苦しみから解き放つ。それが私の最初の使命だ。さあ、どうすればいい？導いてくれ、ホープ・エストハイム。ホープだけでいいですよ、ライトさん。今はスノーの確保が最優先です。ライトさん、追ってください。间断了还是可以继续打哦。OK， 好，教学一下好了。推动 WSD 可以移动，可以自由的移动雷光。要发动攻击时按下想使用的技能钮。等一下哦，技能钮。就可以行动了。OK， 持续按着就可以攻击。哦，雷光的战斗力会随着装备或技能的组合产生变化。战斗中最多可使用3种样式，目前只安装了2种，可以切换，按E或 U。黑暗缪斯，黄色的 TBA， 都会随着时间回复。OK。哦，衣服也换哎。等一下哦，上下左右是 IKJL， 这镜头可以，向下颠倒，左右颠倒，双重颠倒。标准好了。閉じ込められた。非常時用のシャッターが作動しました。この場の安全が確保されれば
啊，按哟，魔物をすべて倒さなければ。这样。这一代其实有那么一点难控了。哟，防御，掌握敌人攻击时防御可以减少受到的损伤。在敌人要进行攻击的那一刻，按住防御可以精准防御。OK， 好。我记得还有一只不是吗？哦，这里。お前も時代の犠牲者か。好，可以走了，新年快乐哦！扉が開きました。スノーを追いかけましょう。这里有什么宝物吗？还是说这边就这样，没有什么宝物？好吧，直接走了。Go go！ 这是什么？啊，要走这里。先行はついに舞い降りた。黑市商人。破滅の予兆か、希望の到来か。私は希望にかけたいのです。あなたが誠の解放者ならば、ここから先戦いの備えが必要でしょう。哦，可以购买道具。这里要教学吗？应该还好吧。就现在只有治疗剂可以买。购买。都给他买满。OK， Go Go。スノーを確認した。誘導を頼む。了解です。急いでください。所以我要往哪里走？按 O 是充气。所以スノーが何を目指しているか見当はつくか。宮殿の奥に強いカオスの反応があります。そちらに多数敌人交战，我可以用左右去换。怎么没有防御到？全ては終わる。
前も時代の犠牲者か。好，结束。カオスの源にたどり着いてあいつが何をするかだな。カオスと戦うつもりなのか、あるいはカオスを求めているのか。本人に聞くだけですね。急ぎましょう。啊，还有聊天室长大画了，对不对？好，等我一下，我改一下，不然你们看不到。修正一下，聊天室，把它换到上面来，会不会比较好一点？这样应该就比较好了。哦 ，Snow， ไม่เจ้า。障害物の高さを確認。ライトさんから先ほどスノーが大使と呼ばれていたことに気づきましたか？太ス爽。ノーは今この町を治める支配者なんです。スノーが大主様とはな。あいつのことだ。支配というより面倒を見るタイプのリーダーだろう。見抜いてますね。その通りです。気さくで頼れる大主スノーは市民の人気も上々でした。他跑好快それ哦。も過去の話です。今のスノーは宮殿にこもり毎晩のように宴を開いて遊びほうけているんですよ。さっさと来い。はっやっふっこのまま一気に。结束。跑超快的 Snow。在哪里？在哪里？对丢里，心对丢里。哎，哦，不能跑步。スノーを見失いました。哟，そうですね。息のやっ生まれた場所に戻れ。はっやっふっはあ振り返る暇はない。雷光不管穿什么都很好看。仕掛けがあるのだろうな。辺りを調べよう。死路，机关哦，应该就这个了吧？気をつけてください。扉が開いたのはカオスの反応が跳ね上がりま这した。机关还蛮弱的カオス。の根源は宮殿の奥にあるらしいな。